はい、それじゃあクイズさやっていきたいと思います。カシカシ移動中です。あ、いいさー、エース回さやろ。あー、なんだっけ、王権からだっけ。クリティカル回さやってみようかな、久しぶりに。クリティカル回さってどうなん、弱いんかな。何してたんこの。お、待って、ごめん、絶対行かないと思ったわ。1レベルだし。お散歩のうちだね。移動中です。ちょっと早いな。なんダメージトレードしたんこいつ。ああ、いっぱいいるからか。私はこの肌で共に生き、そして狩るの。敵を倒しました。ボイドの掟その一。死なないこと。どうしよう、クリティカル回さやりたいな。アイショデとか行ってみる。敵を倒しました。敵を倒しました。ここ味方が倒されました。やべ、逃げる。私はもう見食ったら、こもらおう。なあ、相性と言ったろうがいや。本当に帰っちゃった。変わりゆく。どう変わるかは私たち次第。移動中です。帰れなかった者たちのために帰ってきたの。このチャンピオンを攻撃。手厚いな。移動中です。どこも化け物だらけね。まだあるわ。手応えもない。お前戦う、逃げる。私はもう逃げない。危険。まだあるんだった。お前俺移動
動中です。移動中です。私の思い通りに移動中、移動中です。ボットレーンのタワーが判断が早い。世界は変わりゆく。どう変わるか。味方チームストラグに倒しました。結局ミナス界移動中です。うん、ちょっと征服者でやろうかなと思って。やるなら移動中です。帰れなかった者たちのために。征服者じゃなくてもいいか。ブレスアタックとか、いや発動しねえな。何がいいんだろうな、その場合。この場合何がいいんだろう。変わらんか。私は戻ってきた。人数差ありますよ。危険。バロンのゴジラ使用していくまでなんでしょうか。味方が倒されました。いつまでなんだろう。私はこの肌と共に生き、運営が飽きるまで。私はカイサ。これでかくね。やけにでかいな。移動中です。強球。最初のタワーが破壊されました。危険。今度は私がこいつに生きることを教えてあげなきゃ。あー、いそうだな。こっちに打つか。いるよね。どこも化け物だらけね。さすがにちょっと臭すぎたね。危険。相手の弱点を。クリティカルビルでやるなら何だろうな。Q のダメージやっぱ最大化した方が強いかな。めっちゃ移動中です。手厚いね。ミッドレーンのタワーが攻撃されています。味方が倒されました。敵を倒しました。殺した方がいいな、先に。あ、やべ、これがタゲになるとは。今のフラッシュ賛否両論だけど、どうなんだろう。タワーを攻撃。移動中です。緑の木々はこんなに懐かしいなんて。でも別にこのなんかクソみたいなビルドでもさ、なんかかなり出るじゃんダメージ。ここ気に入ってしばらくいようかな。かなり出るんだよな、どっちにしろ。たかし、殺しきらんとない体によるよね。いやまあ殺せるのは確定してたんだけど、まあ自分でキルを取るか、まあ、正味誰かのキルにするかみたいなとこだけど。危険。私はもう。ナビア、このビルドで9位タイのためやろ。移動中です。そうなんだよな。なんかわけわかんないよね。獲物はあなた。ドロドロ6、パッシブタワー。移動中です。タワーが破壊されます。ボイドの掟と。移動中です。ドラ
うん、あんま戦いたくない。これはいけるわ、ね、うまい。うわー、 CC チェーン綺麗だね。脅威でてかエンパワーってさ、3発殴んないといけないじゃん。3発って殴れるわ、ミスったビルド。ルナハリ行こうと思ったの。なんか MF もそうなんだよな、まあ、MF は9、通常9はするかもしれんけど、アルティメットって別にあれだよな、判定そういう判定じゃないよね別に。MF のエンパワーメントとかさ、通常級通常ってあんましなくない？マジで通常級通常で 8% その通常アップするだけでしょ。そっからアルティメット打つかって言われたらな、もう距離離れてるもん。マジファーストストライクでいいと思う。でも通常級通常の9が跳ねたらリセットでしょ MF って。マジで1対1の時ぐらいしかエンパワーメント発動してないんじゃないかなって気はするんだけどね。どんぐらい発動してんだろうね MF のエンパワーメント。なかなか疑問ですよ私は。移動中です、移動中です。ドロドロ6、リーサル環境だからもフリーサルやろうかな。お、思ったけどね、思ったよりやっぱエース強くなかった俺ももうちょっと強いと思ってた。これ言って、誰か言ってよ。まあまあいっか、バロンなら。あいつが金持つの良くないんだよな。割れるな。タワーが破壊されました。私は生き延びた。移動中です。移動中です。ナイス。いいね。やっぱグラガスっていうキャラはいいね。ボディが強いよ、ボディが。大丈夫？一旦リセットしたい。敵のタワーを破壊し、一旦リセットしよう。やばい、待って。次のビルドが、やばい、わからん。ミラに行こうかね。ドラゴンから退却。行くもんねえな。あんまり。狩りには最高の日ね。味方チームがドラゴンに移動中です。
たんのこれ。あ、やべ、当たるんだ、ミスったな。届かないと思った。いい、使えばよかったんだ。申し訳前バットかも。マジか、当たるんだあれ。何行こうかな。行くもんないな。 AP でいっか。もうなんか行くもんねえわ。ヘッドメーカーでいいよ。いや、あれはね、あんま出んかったよ。なんかルル依存だなと思った。キャリーしないよ。弱い時は弱いさ、人間。ここ気に入った。しばらくいようかな。たかし、アスケートやったけどクソほど殴ったのにマジでミジンコでした。ねえ。何このランダムミット始まったけど。サイドのウェーブをした方がいいんじゃないか。移動中です。いいね、ドラゴンなくなったぞ。ドラゴンフォームなくなったのクソでかくね。いいか、いいね。移動中です。まあバロンとドラエルダー交換してもいいな。別に交換だねこれ。まあさすがにエルダーの方が強いか。味方チームがエルダードラゴンを倒しました。敵チームがバロンナッシャーを倒しました。ここで運命が決まる。私の指示に従って生き延びたいの。何行こうかな、ラスト。私は戻ってきた。強く。ナイス、届かんかった、ここまで。ナイス。さすがに無理じゃないか。さすがに硬くないか。ちょっとなんかアモムが死んじゃった。ナイス。最後行くとしたら何だろうね、これ。迷うな。まあ、GA とかでもいいけどな、これ。で、このさ、やっぱ、テルミヌスだけの Q の火力じゃないよな。あの Q のダメージ出てクリティカルに行こうかなって思う気しないよね。バルスもそうだけど。なんか、出すぎじゃねこんなもん。こんな出る。まあ、まだ丸いか。テルミヌス積んでるもん、テルミヌス。テルミヌス積んでるもんな。いや、思ったよな、俺も4手目。
4手目にあれ行って、テルミヌ行ってテルミヌじゃねえ、アマランス行って GA でもいいかなと思ったけど、なんか別にアリぐらいだなと思って、殺される可能性あるので、アリのためにナッシャーじゃなくてあれ積むか、ウィッツエンド積むか迷ってリフトメーカーにした。ご視聴ありがとうございました。スカイトでしゅ、まあね、リーサルテンポバフされてるんで多分こっちの方が強いと思います。あざっす。